はい、エフクです。お願いします。ゆっくりしろたこです。よろしくお願いします。夜が次第に乱射して、スピードで光って、たまにはくじっちゃっていいかな、ちょっと話そうか、バカ男子ションションションなんだけど、なんか収まんない、ネタバラしなってで一つでどう。じゃあちょっと喋ろうか、僕も紐んでいて妙なこと、平凡を装った、僕がずっと悩んでること、10年は経ちそうな、怪物の声がして、心臓飲み込んだ、嘘をつき続けろってさ、レイな僕は嘘をつきで、話せない人や物もなくなって、怪物に何果てちゃってさ、あごめんね、泣かないで、全部ほら話だよ、お前だけになった瞬間僕はごまかす、なんて言ったってこの本心は君じゃない、いつも手さく向いて嘘を重ねて、僕は今日もまたつるず朝笑う、なんか全然音程わかんないバッと消えそうな、夜が嫌いそうな少女にも、ずっと泣きそうな、嘘が嫌いな青少年にも、もう同じようにちゃちゃな理想がインプットして、心臓を飲み込んだ、それ以来気づいたんだ僕らは、単純に理想かなったとして、一人ぼっちじゃこの世は生きていけない、それも嘘、いやいや欲しいんだよ、崩れそうなのなのに満ち満ちていく、お前だけもっと聞いて、僕の心もわがままも、この嘘も本物も、寂しいよなって聞いて、僕は変わらない、やけそうなほどつれつれ呆れてる、お前だけも嫌いだ、ほら聞かせてよ、呆れちゃうよな、僕なんてもう少ない、問題出せなんて言って、君は変わんない、また不器な僕につれず溺れてく、ありがとうございました。